星はいくつ見えるか、何も見えない夜か、元気が出ないそんな時は誰かと話そう。人は思うよりも一人ぼっちじゃないんだ。すぐそばの優しさに気づかずにいるだけ。人生は紙飛行機、台を乗せて飛んでいるよ。自信持って広げる羽をみんなが見上げる。折り方を知らなくてもいつの間にか飛ばせるようになる。それが希望推進力だ。ああ楽しくやろう。365日人生は紙飛行機、願い乗せて飛んでゆくよ。風の中を力の限りただ進むだけ。その距離を競うよりどう飛んだか、どこを飛んだのか、それが一番大切なんだ。さあ心の周り365日飛んでゆけ、飛んでみよう。飛んでゆけ、飛んでみよう。飛んでゆけ、飛んでみよう。ありがとうございました。ではまた会いましょう。さようなら。バイバイ。